ビデオカメラのデータ復旧を行いました。神奈川県横浜市のお客様からのご依頼です。対象のビデオカメラは、ビクターエブリオ GZ-MG330-R。電源を入れると異音がする。画面にはフォーマットを促す表示がされる。撮影も再生もできないという状況です。データ復旧処理の結果、およそ5時間30分の動画の復元に成功しました。